今日もなんかこう魚釣って飯食って家でこうネットフリックス見たり Twitter とかしながらダラダラしたいと思います。はい。お、なんだろう、あの亀いじめるのやめてもらっていいですか。だって死ぬじゃん。亀が死んだら嫌な思いするじゃん。あとね、ペット飼ってる人って本当は動物好きじゃないと思うんだよね。その飼ってるペットが死んだら嫌な思いするじゃん。そうするとさ、飼った瞬間嫌な思いすること確定するわけじゃないですか。ペットが好きでペット飼ってる人ってペットが死ぬのが大丈夫な人なんだよね。なんか友達とかが飼ってる犬がこう死んですごくこう泣いてるんだけど、新しい犬飼ってすごい喜んでるって話よく聞くんだけど、うわーって思ったりしたんだけど、あのなんだろう、とにかくあの海にこう亀逃がしてもらっていいですか。さてさて、今日は何が釣れますかね。お、なんすか。昔助けてくれた亀です。お礼に海の中の竜宮へ連れてきます。その竜宮ってどれくらいで着きます。あの世界一のこう息止め記録とかって24分とからしいんですけど、酸素ボンベとかないと普通に死にますよね。いや、僕の質問に答えてもらっていいですか。そもそもなんで亀が日本語喋れるんですか。いや、今そんな話してないです。あと服とか濡れますよね。そこはどうにかする。ほう、じゃあ行ってみますか。あの亀の上に乗ったらどういう気持ちになるのかっていうので、へえ、竜宮ってなんかパリと同じぐらい美人多いっすね。へえ。あ、その毎日毎日ご馳走出されても困るんですよ。なんだろうな、あの舌を肥やすのは不幸になるぞっていう言葉がありまして、その元の生活に戻った時にまたその川魚とか食うわけじゃないですか。どうしたんですか。その家にスマホが連れてきたことにびっくりしてて、そのクラロワのイベント中だったんですよ。あと映画見てたのも途中だったし、はいはい、あ、いいんですか。あの村に帰っても、村に帰ってもし困ったらこの玉手箱を開けなさい。ほう、いやー、久々にこう村に帰ってきたんですけど、村の様子変わってんすよね。へー、ヒゲさん、あれ、ヒゲさんもいなくなってる。なんだろうな、その推測するにこう何年かこう経ってるっぽいっすね。困った。お、そういえばこの玉手箱、いや、こう、映画とかで見たことあるんですけど、どうせこれ開けたら、こう、白い煙とかが、こう、バーって出てきて、おっさんになりましたみたいな話でしょ。あの、僕、バッドエンドの映画が好きなので、その、バッドエンドの映画って、その、監督のこだわりだったりとか、そういうので、結構、こう、作り込まれてるんですよ。まあ、それは置いといて、お、こんなところに。いや、やっぱこっちの宝箱でしょ。ログインボーナス。はい、すいません。